CSV ファイルのデータをプロセスに反映する方法について説明します。本動画ではパート2で追加したトランスポートインステートメントに製品フィルターの製品タイプを設定します。本動画はトランスポートインステートメントが追加されたファイルプロセスチェンジにアンダーラインアフター .vcmx が必要です。プロセスタブを開きます。エディターグループのプロセスを選択し、マニュアルプロセスの作業内容を確認します。トランスポートインは製品フィルターを使用することで搬入する製品を限定できます。Python スクリプトで CSV ファイルを読み込み、プロセスの設定を変更します。CSV ファイルを確認します。付属ファイルトランスポートイン .csv を開きます。1行目に各列の項目名、2行目以降に各項目の値を記載しています。1列目はトランスポートインステートメントが設定されているコンポーネントの名前。2列目は搬入する製品タイプです。複数の製品タイプに対して製品タイプごとに製品を1つずつトランスポートインしたいため、トランスポートインステートメントごとに指定する製品タイプを各行に記載しています。同じコンポーネントに複数のトランスポートインを連続して設定する場合、CSV ファイルの連続した行に上から順に記載してください。CSV ファイルを読み込むため、ジェミニの画面に戻ります。モデリングタブを開きます。パート1で作成した Python スクリプト用のコンポーネントを選択します。コンポーネントグラフウィンドウのプラスアイコンを選択し、コンポーネントの階層構造を展開します。URI アンダーライン1を選択し、プロパティウィンドウの値3点リーダーをクリックします。トランスポートイン .csv を選択し、開くをクリックします。トランスポートインステートメントの設定を変更するきっかけをボタンを押すこととします。パート1で作成したボタンアンダーライン1を使用します。CSV ファイルを読み込み、トランスポートインステートメントの設定を変更します。トランスポートインステートメントを追加した Python スクリプトを参考にするため、パート2で作成した Python スクリプトを開きます。製品タイプを取得するため、製品タイプを管理しているプロダクトタイプマネージャーを参照します。プロダクトタイプマネージャーを参照する順序を確認するため、ヘルプファイルを開きます。VC プロダクトタイプマネージャーを選択します。プロダクトタイプマネージャーは、プロセスコントローラーに所有されているとあるため、VC プロセスコントローラーを選択します。プロセスコントローラーは、シミュレーションからアクセスできるとあるため、シミュレーションを取得します。sim イコール get シミュレーションと記述することで、シミュレーションを取得できます。mgr イコール sim.process コントローラーと記述し、プロセスコントローラーを取得します。プロダクトタイプマネージャーと追記し、プロダクトタイプマネージャーを参照します。関数、インポートに製品タイプの情報も取得できるようにします。コンポーネントの名前のみの配列を作成したコードの下に、プロットアンダーラインリストイコールファーストカッコ1コロンカラムと記述することで、製品タイプのみの配列も作成できます。現在設定中のコンポーネントが並べ替えた配列の何番目から始まっているか取得します。コンポーネントごとにプロセスを確認しているコードの下に ind イコールコンプ
アンダーライン、リスト、ドット、インデックス、i、0と記述します。関数、クリエイトステートメントは、1コンポーネントに対し1回実行します。1コンポーネント分の製品タイプを一括で送信するため、配列を使用します。第3引数に、プロット、アンダーライン、リスト、インド、インド、プラス i、1と追記します。トランスポートインステートメントの製品タイプを限定する関数を作成します。def、チェンジトランスポートイン、ステートメント、タイプ、と記述します。トランスポートインステートメントからすべての製品フィルターの親オブジェクトを取得するため、fil、ステートメント、ドット、フィルターと記述します。製品フィルターが一つも存在しない場合、新しい製品フィルターを作成します。if、fil、ドット、タイプ、VC、アンダーライン、フィルター、アンダーライン、アクセプトール、と記述することで、製品フィルターが存在しない場合、プログラムを実行できます。製品フィルターの定数名は、ヘルプファイルを開き、定数、プロダクトフィルタータイプ列挙から確認できます。fil、ステートメント、ドット、セットフィルターと記述することで、新しい製品フィルターを作成できます。括弧内に VC、アンダーライン、フィルター、アンダーライン、コンフィグラブルプロダクトタイプと記述し、製品タイプを限定します。ジェミニに設定されている製品タイプのリストから CSV ファイルのデータと一致する製品タイプを取得します。pt、mgr、ドット、ファインドプロダクトタイプと記述することで、プロダクトタイプマネージャーから製品タイプを参照できます。括弧内に str、タイプと記述し、名前が一致する製品タイプを参照します。製品フィルターに製品タイプを設定します。fil、accepted product types property、value と記述し、有効な製品タイプの一覧を参照します。CSV ファイルのデータと一致した製品タイプを一覧に上書きするためPT と追記します。PT、PP とカンマ区切りで記述することで、一つの製品フィルターに複数のタイプを設定することもできます。製品タイプのリストを追加するため、関数、クリエイトステートメントの引数にプロットを追記します。一つのプロセスに追加する製品タイプ配列の末尾の番地を定義します。カウント、アンダーライン、ダウン、バリュー、-1と記述します。アッドステートメントで指定した行数に新しいステートメントを追加すると、その行にあった既存のステートメントは下の行にずれます。トランス、アンダーライン、F が0の場合、新しいトランスポートインステートメントの1つ目を1行目に追加後、2つ目を1行目に追加すると、1つ目は2行目にずれます。追加した順番が早いほど下の行になります。CSV ファイルで指定した製品タイプの順番に設定するには、逆の順番でチェンジトランスポートインの製品タイプを指定する必要があります。トランスポートインステートメントの製品タイプを限定する関数を実行するため、チェンジトランスポートイン、トランス、プロット、カウント、アンダーライン、ダウンと記述します。製品タイプ配列の番地をカウントダウンするため、カウント、アンダーライン、ダウン、-1と
記述します。コンパイルを選択します。コンポーネントプロパティウィンドウのボタンアンダーライン1を押します。プロセスタブを開き、マニュアルプロセスのトランスポートインステートメントを確認します。CSV ファイルで読み込んだ特定の製品タイプがトランスポートインステートメントに設定されています。トランスポートインステートメントに製品フィルターの製品タイプを設定する方法についての説明は以上となります。ご視聴いただきありがとうございました。